ちびっこバスたちが車庫の前で集まっています。みんな、ハナみんなに見せたいものがあるの。何をじゃじゃん、今日緊急出動センターで警察官の体験ができるんだって。警察官の体験うん、今日一日バットと一緒に警察官になれるのよ。わー、さすがだ。ただし、運行がなければの話よ。僕今日運行あるんだけど。私も。そんなのひどい。僕今日休みだよ。そう、それならタヨは体験できるわね。今日一日かっこいい警察官になるぞ。ルーキー、パット。お、タヨ来たか。ルーキー、タヨが体験をすることになったわよ。そうか、タヨ準備はいいか。はい、早くやってみたい。その前に一つやることがあるんだ。はい。タヨ、ここに入るんだ。どうして車庫に出動しないの？僕たちがパトカーに変身させてあげるんだよ。本当？じゃあ始めるぞ。出動準備。蛍光灯装着。うはー、どうかな。かっこいい。すごく似合ってるぞ。本当？そこ動くな。タヨ、蛍光灯は緊急の時だけにつけるんだ。はい。警察は市民の安全責任を果たすという役割なんだ。真剣にやってくれ。はい、わかりました。警察官になったタヨはルーキーとパットと一緒にパトロールに出ました。タヨ、パトロール中は周りに危険なものがないかよーく見るんだ。はい。あ、スピーディー。タヨ、お疲れ。お、その姿なんだよ。へん、警察官になったんだ。かっこいいでしょ。スピーディー、ちょっとそこの前に来てごらん。はい。スピーディー、停止線を守らないと危ないじゃないか。ブレーキがおかしかったんだよ。うん？また言い訳か？次にまたしたら運行禁止だぞ。はい。パッド、かっこいい。このぐらい。警察官なら道路の安全を守らないと。よし、僕もかっこいい警察官になる。タヨは警察官として何かできることはないか必死に探しました。あれは、パッド、ルーキー、あの車道路の真ん中で止まってる。うん、僕行ってみるよ。タヨ、待つんだ。道路の真ん中で止まってたらダメだよ。それが、言い訳しても無駄だよ。タヨ、何してるんだ。道路で立ち止まっていたから取り締まっていたところなんだ。この車は故障してるのさ。本当だ。さあ手伝うよ。ありがとう。トト、よろしく頼む。はい。タヨ、状況をよく見てから判断しないと。そうだ、間違った行動を取ると人々に迷惑をかけることだってあるんだ。はい。あ、ルーキー。お、フランク、どうしたんだ。緊急だ。今すぐに緊急出動センターに戻ってきてくれ。そうか、わかった。パット、僕たちちょっと行かなければ。タヨはどうするんだ。心配ないよ、僕パトロールしてるから。そうか、それじゃあちょっと頼むな。はい、僕に任せて。何かあったらすぐに連絡するんだぞ。はい。タヨは一人でパトロールをすることになりました。あ、子犬だ。なんで一人でいるの。誰もいない。飼い主さんとはぐれたのかな。警察官の助けが必要だ。ほら乗って、僕が飼い主さんを探してあげる。よし出発。子犬の飼い主さんを探してます。飼い主さんいませんか。
るんだろう。だよ。パット、どうしたの？たった今、青いバスが子犬を連れて行ってしまったと通報があった。どういうことなんだ？ミミ。ミミが突然いなくなって、すごくびっくりしたんだから。子犬が迷子になったと思って、ごめんなさい。今後気をつけてよ。ミミ、行くわよ。だよ、よく確認すること、活躍することばかり考えていたらダメだ。もう緊急出動センターに戻ってくれ。はい。ちびっこバス、タヨ。活躍したかったのに。お、ちょっと待ってくれ。ちょっと待つんだ。まさか泥棒。タクシー。参ったな。今度こそ本当に事件だ。間違いない。出動だ。待て。ヌーリー。気をつけろ。止まれ。タヨ、びっくりしたじゃない。ヌーリー、今泥棒を乗せてるよ。泥棒。そうだよ、早く出てこい。一体何事？さっきお店で果物を勝手に持って行ったでしょ。タヨ。ルーキー、パッド、泥棒を捕まえたよ。タヨ、この人は泥棒じゃないんだ。お客さん、さっき財布を忘れてったよ。 ありがとうございます。どうなってるの？僕のせいで道路がめちゃくちゃだ。タヨ、ごめんなさい。今度こそ絶対事件だと思って。また失敗をしてタヨは落ち込みました。僕警察向いてないかも。危ないな。ごめんなさい。スピーディーか。あ、ただ、さっきあんなに注意したのに。ブレーキが変なんだ。さっきスピーディーが言ってたこと本当だったらどうしよう。タヨ、ついてこないでどうしたんだ。はい、今行くよ。走っててさっきみたいに何か起こったらどうしよう。でも行こう。でも、ブレーキが効かない。このままじゃいけない。パッド、ルーキー、やっぱりスピーディーのところに行かなきゃ。タヨ。タヨが心配そうにスピーディーを探し回っています。なんだけどな、どこ行ったんだろう。スピーディー、どうなってるの？ブレーキが効かないんだ。このままじゃ本当に大変なことになる。どうすれば。そうだ。また問題を起こしてるんじゃないか。すぐ戻ってくるさ。ルーキー、大変だよ。タヨ、どうしたんだ？スピーディーのブレーキが故障して助けが必要なんだ。なんだと？これから上り坂に行ってスピードを落としてみるよ。わかった、信号は僕が調整するから心配ないよ。俺も交通整理してこよう。よし、始めよう。信号コントロール開始。危ないから止まってくれ。スピーディー、左に行くと上り坂がある。分かった。やった。スピードが落ちたぞ。成功だ。でも止まらないよ。 あと少しで下り坂だよ。どうしよう。そうだ、ちょっとだけ待って、スピーディー。スピーディー、止まって。
かった。無事に解決してタヨは救急出動センターに戻ってきました。ルーキータヨ、タヨ今日本当に偉かったぞ、今回も問題を起こすんじゃないか心配してたがなかなかやるな。そうさ、タヨのおかげで大事にならなかったんだ、今日本物の警察官みたいだった本当だったら明日も出動していい。タヨ運行があるじゃないそうだったタヨは最高の警察官でした。偉かったね、タヨ。ちびっこバスたちの演劇公演、車庫に明るい朝がやってきました。みんなおはよう。どうして呼んだの？スカイとトラミーの整備に行ったんだけど、いい知らせを聞いたの。野山でお祭りがあるんだって。お祭り？特技自慢もするみたいよ。みんなも出てみたら？一緒に出よう。うわあ、面白そう。いいよ。特技自慢は何がいいかな？みんなでできるものがいいんだけど。みんなで？演劇やってみよう。演劇？この前幼稚園の演劇を見たんだけど、すっごく面白かったんだ。それならみんなでできるわね。ああ、演劇なら羊飼いの少年をやってみたら？羊飼いの少年？どんなお話なの？どんなお話かっていうと、昔いたずらっ子の羊飼いの少年が暮らしていました。少年は退屈になると狼が出たぞと嘘をつきました。狼だって？どこ？冗談だよ。そんなある日、本当に狼が現れました。わあ、狼だ。本当に狼が出たぞ。どうせまた嘘だろ。そうだ、村人はまた嘘だと思って誰も助けに来てくれませんでした。結局羊飼いの少年は狼に食べられてしまいましたどう？すっごく面白い。でも狼がみんなを食べちゃうなんてすごく怖い。そうだよ、羊飼いの少年がかわいそう。そう？それじゃあ話の内容を少し変えてみる。どんな風に？すごくいい考えじゃない？そうでしょ。それじゃあまず配役を決めましょう。いいね。羊飼いの少年は誰がいいかな？ロギはどう？ロギも嘘つくの上手だし。なんだって？僕がいつ？ロギでも主人公だよ。主人公だって？だったら僕がしないと。僕は怖い狼がしたい。私は可愛い子羊がお似合いじゃない。僕も子羊をする。じゃあ私たちは村人をする？うん、面白そう。みんなもう決まった？はい。ちびっこバスたちが演劇の練習を始めました。狼が出たぞ、狼が出たぞ。狼はどこ？狼を捕まえろ。俺は狼だ。食べてやる。ねえ、助けて。花、どうだった？このままじゃダメみたい。そんなにダメだった？いや、練習すればよくなるわよ。本当？もう一度やってみよう。みんなは運行の合間に演劇の練習をしました。早く練習に行かないと。待ってる間に一度練習してみるか。狼だ、狼が出たぞ。狼だぞ。演劇の練習だよ。俺は狼だ。待てー、会おう。
本物の狼って思った。狼はどこ？狼を捕まえろ。どう？大丈夫かな。ああ、本当に上手。助けてメイ。頑張ってるわね。俺は狼だ。狼が出たぞ。ちびっこバスたちは花の前で最後の練習をしました。狼だ、狼が出たぞ。どうだった？みんなたくさん練習したのね。よかったわよ。本当に？このままで問題ないわよ。本当によかった。本当本当。ちびっこバス、たよ。ついに野山祭りの日になりました。到着しました。どうぞ楽しい時間を。始まるよ。始まるわね。いらっしゃい。お祭りの舞台はこちらです。皆さん、お祭りへようこそ。それじゃあ今から特に自慢公演を始めます。今から始まるよ。どうしよう、緊張する。最初の公演は働く車たちのサーカスです。受け取ってメリー。ちゅっ。しよう。嬉しいよ。こんにちは。やっほー、僕の名前はトニー。こんにちは。幸せ届ける宅配車よ。仲良くしよう。イエーイ。すごく楽しい。みんな、私たちの番よ。準備しましょう。すごく緊張する。失敗したらどうしよう。みんな、たくさん練習したんだし、うまくいくよ。頑張ってみよう。さあ、最後の公演は、ちびっこバスたちの演劇です。わあ。昔々、いたずらっ子の羊飼いの少年が暮らしていました。ルンルンルン、ルンルンルン。羊飼いの少年だ。僕この話知ってる。静かにね。子羊たち、こっちだよ。どこ行くの？そっちじゃないよ。いっぱい食べて。何しよう。いたずらでもしよう。狼だ。狼が出たぞ。狼だって。どこどこ。懲らしめてやるぞ。ハートの口ひげ見てよ。ピーナッツのほっぺたも赤い。狼はどこ。冗談だよ。騙された。何ですって。本当に狼が現れたと思って驚いたのよ。いたずらなんてやめて。もう行こう。これは面白い。そんなことしちゃダメ。なんで、面白いのに。もう一回しよっかな。狼が出たぞ。本当に狼が出たぞ。狼が出たって。今度は本当なの。また騙されちゃう。ロギひどい。嘘ついちゃダメだよ。二人とも。またいたずらをして。忙しい中来てるのよ。すごく面白い。今度はライオンが出たって言おうかな。あおー、ね、この声は。お前たちを食べてやる。あおー、オオカミだ。本当にオオカミが出たぞ。助けて。どうしよう。本で見たんだけど、誰も助けてくれないよ。やだやだ。丸々していて美味しそうだ。みんなまとめて食べてやる。助けて。羊飼いの少年がまた嘘をついていると思って誰も来てくれませんでした。本当に狼なんだよ。絶対食べちゃダメ。
友達のこといじめないで。あっち行け、この悪い狼め。友達が来るとは覚えてろ。もう来るな。助かった。狼がいた。誰も来てくれないって思った。友達だから最後まで信じなきゃ。そうだよ。みんなありがとう。もうこれからは絶対に嘘をつかないから。うん、約束だよ。うん、じゃあみんなで遊ぼうか。いいね。よかった。よかった。辻会の少年はもう二度と嘘をつかず幸せに暮らしました。みんなお疲れ様。本当。これも僕のかっこいい目演技のおかげだね。さっき一番緊張してたのに。何？僕がいつ？本当、手に負えないんだから。さあ、今からお祭りのハイライト、ダンスタイムを始めます。僕たちも踊ろう。わー、フラフラ。遅い時間でしたが、みんなで一緒に過ごす楽しいお祭りになりました。タヨとの約束。タヨが今日最後のお客さんを降ろしています。お気をつけて。ありがとう。うー、終わった。早くドリのところに行かなきゃ。タヨ、今日一緒に遊ぶこと忘れてないよね。もちろん。それじゃあ後でバス停で会おうね。今日は何して遊ぼうかな。お、道が混んでる。これじゃ遅れちゃうよ。交差点で事故があったんだって。一台車が滑ったみたいよ。だからこんなに混んでいるのか。事故だって。どうしよう、ドゥリが待っているのに。はあ、タヨなんで来ないんだろう。ドゥリ、もう家に帰る時間よ。でもまだタヨが来ていないんだ。でもこんな遅い時間まで、もう行きましょうね。うん、遅れたからもう帰っちゃったんだ。本当にごめん。道路が混んでいて動けなかったんだ。もうずっと待っていたんだよ。代わりに僕何でもするよ。何でも？うん。それじゃあ消防車に乗せてくれる？消防車？うん、この前幼稚園で習ってからすっごく乗ってみたくて。ああ、そのくらいなら。本当？消防車に乗れるの？もちろん、僕がフランクにお願いするから問題ないよ。いやほー、嬉しい。ドリー、タヨ、どうなった？フランクに聞いてみてくれた？うん、明日消防署に行ったら乗せてくれるって。本当？いいな、ドリー。消防車乗るの？さすがだよ、最高。ありがとう。そんな。翌日、ドリとタヨはフランクに会うために消防署に行きました。よいしょ。うわあ、ここが消防署なんだ。でもフランクがいないね。まだ仕事が終わってないんだよ。もうちょっとで来るよ。早く来るといいな。うん、タヨとドゥリが待っているぞ。急ごう。タヨ、フラークはいつ来るの？もうすぐ来るよ。フラークと本当に約束したの？
もちろん、もう少し待ったら。待っても来ないよ。ドゥリー、僕帰る。え、ドゥリー、もう少し待ってみようね。ダメだよ、遅くなったらママが心配するよ。どうしよう、またドゥリーをがっかりさせちゃった。ただいま。タヨ、今日フランクに会えなかったんでしょ。え、なんでそのことを知ってるの。さっきフランクが整備所に来たのよ。道路で突然滑って事故を起こしてしまったの。そうなんだ、うん、明日ドゥリーにちゃんと伝えなきゃ。でも変よね、フランクがこんなミスをするなんて。これまで一度もなかったのに、うん、ドゥリー、ドゥリー。ん、どうしたのタヨ。それがフランク、昨日は事故で来られなかったんだって。事故？うん、昨日すごくがっかりしたよね。少し。それじゃあ他の車にお願いしてみる。他の車？うん、あー、パトカーはどう？わあ、いいね。僕パッドとも仲いいでしょ。パッドだったら頼みを聞いてくれるよ。今度こそ本当？もちろん、心配しないで。わかった、じゃあ幼稚園が終わったらここで会おう。うん、あとでね。ドゥリー、みんな、昨日消防車に乗った？どうだった？それが、消防車に乗れなかったんだ。なんで？なんだよ、すごく楽しみにしてたのに。ドゥリー、嘘ついたの？どうして？昨日と言ってることが違う。嘘じゃないよ、フランクは事故にあったんだよ。代わりに今日パトカーに乗るんだ。パトカー？ほんと？うん、後で会うんだ。信じられないならみんなもおいでよ。ほんと？だよ、今度は絶対連れてきて。ちびっこバス、タヨ。ドゥリーを乗せてほしいって。うん、ちょっとでいいから。ああ、ちょっとだけなら。うわ、ありがとう。パッド、交差点で事故が起きたみたい。何？また車が滑ったみたいなんだ。最近なんでこんなに事故が多いんだ。ダメだタヨ、乗せるのはまた今度だ。行こう。うん。ドゥリー、またがっかりするよね。他のみんなにもお願いしてみよう。タヨ、いつ来るんだ。もうすぐ来るよ。本当に来るの。来るってば。タヨ、なんで来ないの。タヨはドゥリーとの約束を守るために、いろんな車たちにお願いをして回りました。難しいわ。今から掃除しに行くんだよ。あ、ごめん。大変だ、次も約束を守れなかったらどうしよう。タヨ、なんで来ないんだ。あとどのくらい待つの。それは。ドゥリー、タヨ、すごく待ったよね。こんにちは。なんだ、パトカーじゃないの。パッドは忙しくて、代わりにウラちゃんを連れてきたよ。どうなってるんだ。パトカーは来ないの。そうじゃなくて。チェ、こうなると思ってたよ。みんな行こう。うん、みんな。行っちゃったね。ドゥリー、どうしてこうなったのかっていうと。だよ、ひどいよ本当に。今日は絶対に約束を守るって言ったのに嘘つき。一度も約束守ってくれないし。だからその代わりにウラちゃんを連れてきたのに。パトカーに乗せてくれるんじゃなかったの。ウラちゃんはパトカーじゃない。二人とも必要ないんだったら僕先行くね。また。ウラちゃん。ドゥリ、ウラちゃんに言い過ぎじゃない。約束を守らなかったのは太陽だよ。僕もう行く。チェ、勝手にすれば。みんなの前で恥ずかしい思いをした。太陽ひどい。ドゥリー。大丈夫？うん。
油？油だって？あ、道路で突然滑って事故を起こしてしまったの。最近なんでこんなに事故が多いんだ。そっか、ガソリンだったんだ。タヨ、どうしたの？最近起こっている事故の原因だよ。ウラちゃんがガソリンをこぼしていたんだ。え？ドリ、ウラちゃんを追いかけよう。うん。早くウラちゃんを探さなきゃ。タヨ、気をつけて。お？うわあ！もう少しで滑ってしまうところだった。気をつけなきゃ。ウラちゃんどこに行ったんだろう。あ、あっちだ。タヨ、ドアを開けて。向こう側にウラちゃんがいるよ。僕近道するから、太陽はこっちから追いかけて。ああ、わかった。おお、待って、ウラちゃん。ごめん、僕のせいで。大丈夫だよ、わざとじゃないんだし。ガソリン缶も直したし、もうガソリンが漏れることはないわ。とにかく事故の原因が分かってよかった。タヨとドゥリのおかげだ。よくやったぞ。このくらい。頑張ってくれた二人に何かご褒美をあげたいんだが。何か欲しいものはないか。ご褒美？うん。あ、お願いがあるんだけど。今日はここにいる車たちみんなに乗ることができます。これも全部ドゥリとタヨのおかげよ。うわぁ、本当にドゥリ最高。チェ、昨日は嘘ついたって言ってたのに。昨日は私が悪かったよ。ごめんドゥリ。大丈夫だよ。じゃあ僕たち早速かっこいい車たちに乗ろう。やったー。本当よかった。友達の誤解が解けて本当によかったですね。ドゥリたちは思う存分かっこいい車たちに乗ることができました。チトと一緒に過ごした週末、すがすがしい朝です。車の学校で授業が始まりました。今日は各自週末に何をしたのか発表してもらいます。では誰から始めますか。はい、それでは社員から。俺は海岸に行ってすごくかっこいい遊覧船に乗ってきたんだ。うわ、いいな。僕は遊園地に行ってきました。いろんなアトラクションに乗って本当に楽しかったよ。うわ、いいね。それじゃあ次はタヨが発表する。僕はどこにも行っていないから特に話すことがなくて。うん、そう。じゃあ他のちびっこバスたちは。私たちも同じで。テレビを見て休んでいました。なんだそれ、つまんないな。みんなどこにも行かなかったの。いつもいつも同じことばかりする週末なんて嫌だよ。僕たちも今度特別な場所に遊びに行こうよ。そうだよ、みんなが羨ましがる場所ってどこかな。あ、動物園は。動物園、それいいね。みんな学校は行ってきたかい。うん。シト、今度の週末僕たちみんなで動物園に行こうよ。え、動物園？ずっとみんなで一緒に遊びに行けてないし。ねえ、一緒に行こうよ。そうだな、今週末は仕事があって忙しいんだが。一回だけでいいから一緒に行こう。ねえ、仕事があって難しいんだ。他のみんなはいろんな場所に行っているのに。それで僕たちからかわれたんだから。なんだって。シトはいつも忙しいって言ってばっかり。チェ、みんな。シト、何か考え事？ハラ、それが週末の運行なんだが変更できないか。え？
どうしたの？ちびっこバスたちとしばらく遊んでないから一緒に動物園に行ってこようかと。ああ、そういうことなら。どれどれ。うん、休んでも問題ないわよ。そうか。久しぶりに楽しい時間を過ごしてきて。ありがとう。動物園へ行く日です。ブタブーブー。動物園に行ったことみんな羨ましがるかな。多分僕たちが一番楽しい週末を過ごすんじゃないかな。うわ、何これ。待て。なんで猿がこんなところに。どうしたんだ。動物病院に移送中の猿が逃げたんだ。捕まえるまで交通規制しないと。なんだって、どれくらいかかるんだ。さあ、そりゃルーキー次第だな。こっちに来るんだ。いつになったら捕まえられるの。今日中に捕まえられるのかな。やってやろうじゃないか。僕が捕まえられないとでも。待て。おや、動物園を指す矢印の向きが反対になってしまいました。いつまで待たなきゃいけないの。いつまで待たなきゃいけないの。仕方ない。シロ。待て。よし、捕まえたよ。ありがとう、シト。大したことないよ。じゃあもう行ってもいいんだよね。もちろん。さすがシトだね。やっほー、行こう。動物園はどっちだったかな。あっちか。みんな、それじゃ行こうか。うん。気をつけて行ってくるんだよ。ああ。シトとちびっこバスたちが道を間違えて行ってしまいました。シトとちびっこバスたちはそうとは知らずに走り続けました。シト、あとどのくらい行けばいいの。そうだな、もう動物園に着いてもいいはずなんだが。でもここ前にも来たことがあるような。うん、そうだね。みんな、こんなところまでどうしたの。久しぶりだね。ナナ、ラクタ。それじゃあ僕たち田舎に来たってこと。なんでそんなに驚いてるんだ。動物園に行くところだったんだ。そうか、間違ってきたのか。なんだって。これじゃ本当に動物園に行けなくなるんじゃない。どうしよう。私がきちんと確認していれば。そうだ、動物園に行く近道があったはずだ。近道だって。どうやって行けばいいんだ。ラクターは動物園までの近道を親切に教えてくれました。ああ、本当にありがとう、ラクター。ナナ、今度また遊びに来るね。うん、絶対よ。またね。バイバイ。ちびっこバス、タヨ。みんな、もうすぐ着くよ。よかった、近道のおかげで早く着いた。あっち、見えるぞ。君たち、今日は一年に一度の休みの日だぞ。なんでよりによって。信じられない。もう家でくんねの。どうしたものか。大変だ、早く車庫に帰ろう。みんなさぞかしがっかりしただろうな。どうしたんだろう。グラニー、どうしたんだ。燃料が切れたみたい、動けないんだ。そうか。さあ、これに捕まるんだ。
ありがとう、シト。じゃあ行くよ。よいしょ。の、うん、ところでラニーはどこだ。え、シトと一緒にいたんじゃないの。さっきからいないよ。なんだって、まさか。大変だ。君たちはここにいるんだ。私はラニを探しに行ってくる。はい。大変だ。雨も降ってるのに暗くなってきた。ここどこなの。みんなどこに行ったのよ。怖い。雨に濡れちゃったの。した一人なの。もしかしてお母さんとはぐれちゃったの。そうなの。私も道に迷っちゃって。心配しないで、お母さんが探しに来てくれるから、もうちょっと待っててね。あ、ラニー、シトここにいたのか。どうしてこんなところに。ごめんなさい。とにかく無事でよかった。さあ行こう。それが、お、どうしようか。お？お母さんみたい。うん、本当によかった。それじゃあもう行こうか。結局、ちびっこバスたちは動物園に行けないまま週末を終えました。はあ。シト、動物園は楽しかった？聞かないでくれ、散々だったんだ。どうして、何かあったの？久しぶりに遊びに行くってとても楽しみにしていたのに、週末を台無しにしてしまって悪くてね。シト。次の日の午後、シトが運行しています。あ、今日ちびっこバスたちが学校で発表するって言ってたな。またからかわれてないか心配だ。シト。あ、あ、ティッチ先生。週末ちびっこバスたちと出かけてきたんですね。はい、私のせいであの子たち大変だったと思います。え、みんなは全く逆を話してましたよ。え、その時シトが現れて素早く猿を捕まえたんだけど、すっごくかっこよかった。そこで田舎の友達に会えたんだ。秘密の近道も教えてもらって本当に嬉しかった。燃料が切れて人が引っ張ってくれたんだけど、汽車ごっこをしているみたいで面白かったんだ。子犬が雨に濡れないように助けてあげました。誰かを助けてあげると胸いっぱいになれたなって思いました。いいね。本当すごい。その中でも一番良かったことは、人と一日中一緒にいられたことです。あの子たち、羨ましいわ、シト。こんな風に慕ってくれるちびっこバスたちがいて。あ、そうですね。みんなで過ごした週末はシトにとって本当に特別なものになりました。ちびっこバスたちの恐竜の友達1。おや、遊園地から出てくるちびっこバスたちがいますね。すごく面白かった。明日もまた行こう。いいね。お、みんな、あれ見て。あ、見るって何を。あ、何もないけど。え、確かにさっきまではあそこが光ってたんだけど。みんな違いじゃない。違うよ、本当に見たんだ。うん、あそこに行って確認しよう。太陽、早く。うん、こっちで合ってるかな。太陽、もうやめて帰りましょう。そうだよ、暗くなったし。そろそろ着くと思う。もう少し進もう。うん、こっちだったよね。こっちかな。あ、あ、なんだ、行き止まりだよ。確かにここで光ってたのに。
よいしょ。だよ大丈夫、みんな入ってきて。こっちだよ。よいしょ。さっき光った場所がここだと思う。入ってみよう。僕怖いし嫌だよ。私もお化けが出そう。来ようって言った太陽が先に入ってよ。僕一人で。一人は怖いよ。太陽も怖いんだろ。違うよ。何が怖いの。わかった、僕が入ってみる。太陽。すごく怖いよ。もう戻ってきたの。中には何もなさそう。そう、もう帰ろう。待ってよ太陽。早く来てよ。ゆっくり。でもさっき太陽が見た光ってなんだろう。見間違いじゃない。僕もわからない。あ、でも太陽学校のバッジがないぞ。どこだろう。さっき洞窟で落としたのかも。そうかな。一応洞窟まで行ってみたらどう。僕一人で。僕たちは明日仕事があるからね。早く行こう。後でね太陽。分かった。大したことないよね。タヨはバッジを探すために一人でまた洞窟にやってきました。どこで落としたのかな。暗くてよく見えない。幽霊だ。助けて。ダメ。助けて。浮いてる。どうなってるの。怪物だ。怯えたタヨが急いで車庫に帰ってきました。みんな早かったわね。バッジは見つかった。太陽は何かあったの。洞窟で怪物。何、洞窟で怪物が出た。怪物。ありえない。本当だよ。恐竜みたいな怪物で僕空中にも浮かんだんだよ。太陽冗談やめてよ。本当だよ。バッチも空中を飛び回ってて。じゃあ今バッチはどこに。それは太陽、夢を見たんじゃ。ガニも信じてくれないの。眠い。もう寝ましょう。みんな本当なんだよ。ちびっこバス太陽。翌日、ちびっこバスたちはまた野山の洞窟に向かいました。怖くても僕のこと置いてかないでよ。いい？もちろん。僕は怖がりなタヨとは違うからね。なに？ロギー？もう。はい、現在異常なしです。入れないみたい。どうなってるの？君たち、ここは危険だから帰りなさい。ほら、言った通りでしょ。怪物が出たから調査してるんだよ。タイヤの話本当みたい。そうだね。あれなんだ。バッチが飛んでるよ。怪物がまた来たんだ。どうなってるの。ギャーギャー。優しい子みたい。タヨ
のバッジも見つけてくれたし。キャー、君が見つけたの？キャー、ありがとう。言葉がわかるみたい。僕の名前はタヨ。君、お家はどこ？キャー、キャー。お、洞窟を指してるのかな。次はこっちの道を探そう。しかし本当に恐竜か？そうだって。キャー、どうしたの？君たちこんにちは。こんにちは。もしかして恐竜みたいな動物見た？恐竜。ああ、恐竜を見たと通報があってね。この辺にはいないようだ。そうか。でもどうして恐竜を探してるの？その恐竜を見つけたらどうするの？珍しい動物だから研究したり、危険かもしれないからどこかで保護する。連れて行くの？僕たち見てないよ。そう、もし見たら絶対に通報して。じゃああっちも行ってみよう。本当のことを言ったら連れて行かれると思って。そうだね。あ、じゃあ見つからないように守ろう。いい考えだね。そうだね。恐竜くん守ってあげるからね。一緒に行こう。ちびっこバスたちは恐竜と一緒に車庫に帰りました。すごく可愛い。僕たち恐竜に名前をつける？いいね。何がいいかな。ティノはどう？ティノ？テレビで見たティラノサウルスと似てるから。だってそうだね。これから君の名前はティノだよ。どう？ギャー。ティノも気に入ったみたい。何？ギャー。ここにいたの？ロギ、さっきお願いした掃除は全部終わったの？掃除？掃除したか見るからちょっとどいてくれる？ちょっと後で見てよ、お願い。ロギ、掃除しなかったの？それが…早くそこをどきなさい。それが…早く。はい。ロギすごいじゃない。本当に綺麗に掃除したわね。こんなに綺麗なのにどうして見せなかったの？花がびっくりすると思って。まったく。もうそれじゃあ楽しく遊んで。どうなってるんだ。キャオ、キャオ、ティノがしたの？本当にありがとう、ティノ。ティノ最高。ギャー。翌日、タヨとティノは車庫で一緒に遊びました。気持ちいい。ギャー。お、ティノ。ギャあれどこ？キャー！ういキャー！おお！キャー！ティノ、超能力使うなんて。待て！タヨとティノは車庫で一緒に過ごしてもっと仲良くなりました。ところが恐竜を探す人たちがティノの足跡を見つけました。ここに恐竜の足跡がある。何？どこに行ったんだ？これはタイヤの跡じゃないか。どの車のタイヤなのか調べなければ。ハートが大きくなっちゃった。今日みんなは公園にピクニックに来ました。今日って本当にいい天気よね。そうだね。なんだろう。
ロイが公演してるみたい。行ってみよう。待ってよ、面白そう。一番後ろか。じゃあ次は風船で動物を作ってみようか。ウサギ作ったよ。じゃじゃーん、ウサギだ。素敵。私もウサギ見たいな。次はワンちゃん。全然見えない。すごく面白かった。ジョイは風船で何でも作れるんだよ。そうだね、ジョイ本当にすごい。ウサギの風船すごく可愛かった。それが実は私全然見てなくて。え、どうして？前に大きな車たちがいて見えなかったの。確かにハートは小さいからありえるね。ハート、また今度見に行こう。だね、次は僕の前で見るといいよ。僕は後ろでも見えるしね。ロギー。分かった。みんなここにいたのね。ハナ、エンジンオイルがなくて誰かお使いお願いできない？私が行ってくる。カー用品店に行けばいい？そうなんだけど。じゃあすぐに行ってくるね。ちょっと待って。もう行っちゃった。ハートがエンジンオイルを持って車庫に帰るところです。あ、ビッグだ。わあ、すごく大きい。ビッグみたいに大きかったら公園も見えるのに。信号がよく見えない。おならが出そうだ。後ろには誰もいないよね。もう我慢できない。ビッグ、突然おならするなんて。ハート、すまない、小さすぎて気づかなかったんだ。なんですって？小さすぎるって？ビッグひどい。そうじゃなくて。ハナ。ハート、おかえり。エンジンオイル持ってきたわ。ありがとう、ハート。そんな。ハナ、お願いされたエンジンオイルだよ。よいしょ。ありがとう、タヨ。タヨもお使いに行ってきたの？それが、実は今日エンジンオイルがたくさん必要で、タヨにもお願いしたのよ。ハートはたくさん詰めないから。そうなんだ。じゃあ私、もう行くね。ハート。公演も見られないし、お使いも満足にできなくて。タヨやビッグみたいに大きな体だったらいいのに。ハートはお昼に会ったことを思い出して悲しくなりました。ハート、起きて。ハナ、どうしたの？見せたいものがあるの、ちょっと来て。これ何？これはハートのために作った発明品よ。じゃじゃーん。この機械のビームに当たれば大きくなれるわよ。うわー、本当に？でも大きくなりたいことをどうして知ってるの？ハートのことなら何でもわかるわ。ハナ、本当にありがとう。そうだ、この機械は危ないから使うのは1回だけよ。わかった？わかった。ハナ、早く。待ってね。ハナが小さくなったわ。私はそのままよ。ハートが大きくなったの。本当に大きくなった。キャー、大きくなった、大きくなったのよ。ハナ、ありがとう。いやー、大きくなったハートが楽しそうに走っています。みんながいる。みんな、お疲れ。誰？まさかハート？ハート、どうなってるの？君がハート？すごく大きくなった。大したことじゃないわ。
ああ故障だ、急いでるのに。ピンくん大丈夫？ああエンジンが故障したみたいなんだ。お、まさかハート？うん、そうよ、整備所まで連れて行ってあげる。ああ、でも重たいぞ。大丈夫よ。およいしょ、うん、それじゃあ行くわよ。うん、ありがとう。おお。軽々と引っ張るな。わあ、本当に大きい。さあ、体が大きいから後ろでもよく見えるわ。これ見えるの？全然見えない。オリーも見えない。二人ともあっちで見て。ほんと？うん、あっちならよく見えるわ。よく見えるね。誘ってくれてありがとう、ハート。私はここでも見えるから楽しんでね。終わった。ありがとう、タヨ。いつでも頼んでね。ハナー。ハート。ハート、おかえり。タヨのエンジンオイルだけじゃ足りないと思って、私も持ってきたの。本当にたくさんだね。あ、さすがハート。ありがとう、ハート。このくらい。ちびっこバス、タヨ。体が大きいって本当に。うん、もっと大きくなったらもっと素敵なことがあるかも。そうよ、ビームにもう一回当たろう。あ、どこだろう。あ、ここにあった。それじゃあ。あ、でもあの時花が。この機械は危ないから使うのは一回だけよ、わかった？大丈夫よね。あれ、そのままじゃない？一回しかできないのかな。あ、ハナ。ハート、交差点で事故なの。今から来れる？あ、うん、今すぐ行くね。急がなきゃ。混んでいなくてよかった。すぐに着くわね。あ、突然どうしたの？一体どうしたの？どうしよう。一体なんだこれ。ごめんなさい。怪物だ。アリス、フランク、バット。よかった、助けてもらえる。動くな。道路をめちゃくちゃにして正体を明かしなさい。ジェイ、私ハートよ。嘘だ、ハートは小さくて可愛い車だ。正直に言うんだ。お願い、信じて。ハート？うん？何の夢見てるんだろう。ハート、起きて。あ、花、私ハートよ。うん、ハートよね。信じてくれるの？ハート、一体どんな夢を見たの？夢？ん？あ、ここ、車庫じゃない。あ、また小さくなったの？花、すごく会いたかった。一体どういうこと？お、ハート、街で事故が起こったみたい。早く乗って。うん。事故のせいかもしれない。早く行かないと。花、私に任せて。ちょっと道を開けて、緊急なの。ああ、分かった。よいしょ。
車たちが多くて狭そうだけど問題ないわ。すみません、通ります。さあさあ、こちらへどうぞ。花、着いたよ。こっちです。ありがとう、ハート。あ、花、もう着いたの？ハートが狭い道をうまく抜けてくれたから早く着いたの。ハート、本当にありがとう。あ、そんな。じゃあ急ぎのものからするわね。そうやってハートは自分の小さな体も好きになりました。今日とっても素敵でしたよ。